PC エンジン倉庫版ワールド176枠目。はい、今日は、79面。よし、ここを突破すれば、あともう2面で南極突破。はい、3年ビッグミートンパチ先生さん、サンジさん、黒金さん、アラン・プロストさん、クラスゴジさん、いらっしゃい。はい、すずなさん、いらっしゃい。森さんが一番最初に上げて、ワコツンです。心も体もプラープラー。今日は給料ですかね。赤戸大門さん、11個目最初。給料はもう過ぎちゃったから78面だったからね。あ、25日あれ黒金さん、ありがとうね。リアル給料、そこまおの給料は過ぎちゃったからかっこいいんだね。これも違うね。つけるとも動かせないから。おお、つけるとダメだね。元旦も倉庫版配信ありますか？元旦もあると思いますよ。和骨です。10万石さんじゃない。いや、つけてもここは大丈夫か。あ、大丈夫か、大丈夫か。下でずらせるからね。からこうか、でこう行ってこうかね。クリスマスでもブラック環境な職場だ。ウルフ小鉄さんやじゃん。これを上上げといてこうかな。あ、ここも出たらダメだね。あ、ダメだダメだ。ここじゃなくて、ここで止めてこうか。で、上げといて、上げといて、上げて、これが邪魔なんだよね。まあダメか。こうなるから。こうじゃもうダメか。あそこに持ってくのがダメなのか。おお、こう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 、これはまだいいよね。こう上げて、で、こうか。これだけ。で、こう。あ、違う。で、こう。こう。これがラストか。おお、おお、あれ、おお、おお、あ、ダメだね。赤戸大門さんがやる。やったらいいのね。今日も元気にで、これが最後かな。となると、これでもね、でこう持ってきて、でも同じことか。同じことだね。ここがラスト？俺がラストしたら、思い切ってここまで行っちゃう。和骨です。どこにもあっちゃうね。よしべさんにしよう。いいとして、
これもここ行っちゃう。一旦こう行っちゃうか、こう行って。で、下ろして。和骨です。クリスマスの倉庫番と聞いて。クリスマスでも倉庫番。ケーキを整理してるんですね。高島屋のケーキが大変なことに。そうか、でこうか。あ、これでいいですね。ね。OK。OK。今日も元気に心も体もプヤプヤ。パイバイオチャンプさん、アガトダイモンさん、ありがとうございます。オッケー。クリスマスでの出勤だから、ステージ中だ。あ、8給料日だね、これ8給料日。給料日というか、出れてる。さあ、ここが勝手に動かさないでの舞台となった80年。なんかここすごい苦戦したんだけど、記憶あるんだけど、なんで苦戦したのかっていうのをちょっと。勝手に動かさないでよね。我々あれまた同じ場所やってる、伝説の勝手に動かさないで先生。お、同じように見える違う場所です。あの伝説の伝説の、これ下から行けるってこと、下から行けるのか。あ、行けるんだね。いや、ここでいいね、ここでね。どう行っていくかだよね。下からここから入るのが1、2、3、4、5、5個。1、2、3、4、5個、5個全部入る。1、2、1、2、3、4、5ある。5以上ある。6、7ある。はいはい。6、7以上。ここにも1個ある。これは当然のように入れられない。あと上からか、上からが、上から入れる。もうこれはこっちからしか、下からしか入れられないから、1、2、3、4つは。これはじゃあずらすしかないんだよね、これね。これずらして、ずらして、ずらして上からか。ずらして4つ ?1、2、3、4、5。あ、ここか。これはいいね。ここに、ここに、もうさ、セットされてるのがあるんだ。セットされてるのがある。あれも向こう行けないのか、そもそも。向こう行けないから最初にこっち持ってくるのがね。これをこっち持ってくる。これはもうここだね。こう持ってくる。こう持ってきて、こう、こう、こんなところに持ってくる。で、こう持ってきて、あ、こう下まで持ってちゃいけないってことか。
ちゃいけないのか。こっちずらして。これはここ置いてもいいのかな、ちょっと待って。こう、こうの方がいいか。で、持ってきて、ここで、あ、ここで入れ替えられるからいいね。あ、ダメだ。これが通れなくなっちゃう。こっちからじゃないのかね。とりあえず、これをここに。ここからだったらこういけるから。こっちでも同じか。これやっぱこう通らないと通路ができないからこうだね。こっちはまあ置いといて、この4つはこっちからしか行けないから確実にこうだな。こっちも4つあるんだよね。1、2、3、4。ここに置くやつなの。最初にだからもう1。いや待って待って待って、ここに置かないと、ここに置くやつがいるから、で押し込む前に石を持ってきといて、こう持ってきといて、こうか、こっち持ってきといて、あ、間違えた、こうね、こう持ってきといて、でこれを、あー違う違う違う、これじゃないな、これをあ、違うな、こうなるか、持っといてぐるっと回ってつけといて、あっち戻れないんだよね。入れないとダメなんだな。待って、これをこうやっといて、ぐるっと回れないね。回れないね。置いちゃダメなのかじゃ。しか行けないもんね、あそこの。特にはね。待ってよ。これを。ちょっとまた上げて。こっちにやって、こう。したら入り口塞いじゃうからダメなんだよね。もう入るの。じゃあどこか置く場所がないの。あ、あそこに怪しい隙間がある。ここですね。ここに。置
ても変わんないかしたと。変わんないか。ここにいてもね、あと怪しい。あ、でもここは大丈夫か。ここ、こう、こういうのにして。これが、ここやったらダメなのね。ここやっても通路に閉じちゃうから、ほんとダメか。これこっちの方か。この上に置いて、あ、これでこうだ。あ、これでこうだね。これでこうでこうで。で、またこれ戻せばいいんだ。ね、これで OK。これで。で。あれダメだ。あっち戻れない。うまく、あとここに、ここに1個ね。ここ、ここに。あ、これこれ、あ、これダメか。このラインだから、あっちから。田んぼになっちゃうね。田んぼになっちゃって、ゲストさんがあれです。記憶力が弱くなって何度でも楽しめる。ちょっと待って、これ。これはいいと思うんだよね。ここを入れて、がこうだね。こうこうしとこうよ。で、これをこう持ってくる。こう持ってきて、ここさえ置いとけば、ああダメか。じゃないのか。取れないから。これでいいか。いや、これにしたらあそこ行けないんだよね。
と、これが邪魔なんだよね。ここに。あ、待って待って待って、最初にの状態でもここで動かさないでこれだけ入れといて、でこれはこうなっといて、こうでこれで、でこれをそのまま素直に入れられないね。押しちゃったらもうダメなんだね。最初の状態で入りませんね。素直にこれをここでこうやってれば、でもこれが入らないよね。素直にダメだね。なんか一旦こっちにずらしといて、やっぱ一個こっちに持ってくるしかないのね。一個持ってで一個上げて、でいいか、でもう一個こうやってこうしたらここで積んじゃうから、一旦だからここだけでいいのか。こうしといて、ここまでやったらこれで、これでこうで、であっちに行けばこれでこうだね、こうですよ。そしたらこっちから行けて、あれ？ここに蓋がしてあるからダメだね。蓋をしない、蓋をしたらダメだから、ちょっと動かして、でちょっとこう、ちょっとね、こうね、こうね、でこうで、こうなってるから、あー、どうなってんだ、その前に絶妙ないけそうでいけない感、その前にこうこう、ここまでやったら、まあ、次がダメなんだよね。こうこうで、うまくいかないなぁ。これでこう、こう、これでこうか。で、こうで、あ、これでいけるわ。これでね。これでこれで。あ、これでこれで。いけるけど。こっちから離れないんだよね。こういっちゃったら戻れないんだよな。ちょっと待ってよ、ちょっと待って。こうだから、今どれがまずかったの。こうなって、これをここがちょっとだから数減らした方がいいのかな。数をなんか通路ができるようにならないかね。ちょっとずらす。ずらしてもダメか、意味ないね。こうで、こう、こう、ここに、待った待った待った、こうだ、こうだな。ここにまだ置いとくね、置いとく、置いとくと、ここに行って通路は
できて、こうで押すことができると、押すことができるんですよね。ここでね。そしたら左が置けないから、ちょっともうここで置いといて、ここに置いといて、あ、ちょっと延長しない。森さんが一番さん、おじさん、ゲストさんが例です。で、これをまた一気にこういっちゃうとね。するとこうこう、さすが伝説の面だぜね。そしてここまで持ってきて、こう出て、こうでこう置いとくね。でこうですよね。こうで、でこうね。であと1ね、こうね、こうですよ。あ、ダメだねこれね。あ、ダメだ、うん、あー、うん、ダメですねこれね。持ってきませんね結局ね。こうしちゃったらこれしか持ってきないね。入らないですねここね。しかも1個足りないねここね。1個ここにあって、バーソンさんいらっしゃい。ダメだな、今の方法じゃダメだ。地球照明、上からとにかく4、ここ4つなんだよね。で、あそこに置いてある5、6、1、2、3、4、5、6、完全に左のが分かれてるから、ただこれやらないとここ動かしようがないから、あ、ちっちゃいじゃないか。これ先にこう入れちゃうとね。普通にもう入れちゃえばいいんじゃないの、これ。ね、実はこう普通に最初から入れることが正解っていうことじゃないですかね。素直になる、素直になるね。こうで、こっち完璧ですよ。はい、と赤くないでも、ということでできるかと思いきやダメなんですよね。こうなってこう入れちゃったら右側に行けないから、この2つは置かないというわけですよね。戻します。この2つは通路になるから置かないね。これでとりあえず通路が確保できるね。これを取っとく。そして通路を作って、どこを最後に入れるんだこれ。最後どれなんだろう。となると。ここはもう下からしか入れようがないから、ここを詰めたら数学的に考えたらいけますかね。秋山先生、秋山先生
あ、ほんとここ難しいわ。いやー、やっぱ勝手に動かないでの面だけあるわね。行っちゃったらあれなんでね。最後どこなんですかね、これ。1,2,3,4,5 下から入れたら 1,2,3,4 あそこを右置いてあそこにやったらいいんだよね。最後1個これは難しいけるんだよね。むずい。置き場所を一つ一つ検証して入れるパターンを考えるとかした方がいいんですかね。一番最後はあそこから入れるんだったら上の通路が、でも最後一番上ですかね。あの上からポンと入れるだけすると、こっちが挟まってるんだよね。ここが挟まってるってことはどういうことですか。でもここを入れていっぱいになっちゃったら脱出ができないから左側行けないんですよね。ということは右側の方がラスト臭いんだけど、右側からだとどうしようもないな。左側を全部入れちゃったらさっきみたいな右は行けなくなっちゃうし、あそこを残して通路作っといて、ここはどうやって1個置けたらいいんだけど、あそこはダメか。ここ置いたらもうダメだよね。どうして持ってくるの。下にする分にはいいけど、下から出られなくなっちゃうんだよ。これ全部こっちからこうぐるっと回ってくればいいのかな。でこうか、これで通路できるね。あーダメだ、ここが動かないか。あーダメか。もう一個入れればいいんだ。もう一個これはまあちょっと待って1個入れて、で1個まだ早いか。これをこうこれここまで持ってくる。で1個、もう1個ここに置いて、でこう持ってきて、
いや、閉めちゃダメだった。あ、閉めちゃいけない。そこを閉めないで、閉めないで、こう持ってきて、これで通路は、こうでね。あ、ダメか。横さんいらっしゃい。どっちにしても同じか。これ次は経験の人に頼むしかない。とりあえずこういっちゃう。やばだ。これとりあえず入れといて、あれが邪魔なんだから、ダメだよ。こう置いて、ここに入れとく。で、これこっちやる。こっち行く。で、こう入れる。ここまで行っちゃう。で、これを入れちゃうね。ここ4つはいいんじゃない。この4ついったら、ここの通路はぐるぐる回れればいいから、4つはいいんじゃない。年越しはここはで、もう1個入れるね。これ4つは大丈夫よ。これでぐるぐる入れられるから、ぐるぐるね、回れるんで。ただここが問題なんだね。もうダメか、4つ入れた時点で。ぐるぐる回れるのはいいんだけど、あとここが入らないか。ここがね、こっちから持っていけないんだよね。こっちからもぐるぐる回れたらいいんだけど、これがぐるぐる回れないから、このラインのこの荷物を解決できたら、ああ、だからここの4つ田んぼを作る前に、この荷物をあっちに持ってっといて、ここに通路を作っとけばいいような気がしてきましたよ。そうじゃないんですかね、多分ね。これでこっちからも回れないから、これはまあここはもうここしかないで、こうして通路を作って、でここをなんとかしたいけど、まずはこっちですね。ここをなんとか上に上げて、上げとくね。で、これをここに持っとく。ここはここでこうやっとく。で、またこう戻ってきて、で、こう行って、あ、分かった。行かなくて、これしかないんだよね、こうしかね。これしかない。しかない。
いやでもこっちがいけない。ここにとりあえず置いとく。で、ここを、ここを、これしかない。ここ通路作っといて、こうだ。で、で、あっち行けなくなっちゃうんだよね。とりあえず、あれを、これを持ってきちゃう。持ってきちゃう。で、ここはいいよね。で、これを持ってきて、ここに持ってきちゃう。ね、こう持ってきて、で、上にまたこれをこう持ってきて、持ってきて、これを上に上げて、で、これ上に上げて、ぐるっと回って、あ、違う違う違う。ぐるっと回ってきて、で、これをこっちに持って、あと何個いるの ?1、2。そしたらこっち曲がれない。待てよ。難しいな。日野和正さんあれです。これ行き過ぎちゃったらここに置けなくなっちゃうんだよな。でもこっちに行くとこっちから戻れないから、一応ここまた行って、これで行って、で、これを一個前出しといて、で、こう。そしたらこっちに戻れないから、どっか置き場所、保管場所があるのかな？あ、あ、でもこれでいけるか。これでこうで。あ、でもこっち戻れないんだよな、今度。日野所長？うわぁ、日野所長！日野和正さんって日野所長のこと？どっか置き場所がないのかね。ここ難しいわやっぱり。よーく解いたねこれなところ。まあ最初はリモコンだったんで場所がないんだもんな。文書の鑑定能力でこの箱の配置指示書を鑑定してください。ダメだね。南極になっちゃうな。ここ開けといたら、いやでも置いたら今度こっち通れなくなっちゃうしな。こっちはどうしようも置き場所がないから、どうしようもないよね。あ
しいわ。いや、難しいっていう先入観があるからもうダメなんじゃないのかな。簡単だよ、これは。ちょっと今までのパターンを変えて、そしたらこれがここを蹴る。変わった？そう、変わってないか。弱気な助手に叱咤する先生がちょろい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 。こんなとこに、そしたらここの通路ができるのは、通路できてないね。逆に考えるんだ。本当は簡単なんだって。本当は簡単なんだってね。これちょっとあだまだまだね。あ、もうこの時点で積みか。あ、やっちゃう、積んでないか。ここはこれが動かせるね。これ動かせて、で、これを自由に、こう。で、通路がね。で、こう。で、こっちから回って、あ、なんか良さげじゃない？いや、回ってないな。ちょっとここまで下げると。下げるとこうで、こうで、こうで、結局こうなっちゃうんだよね。こうしかないよね、やっぱりね。で、こうだよね。で、もう一個止めたらこれが邪魔になっちゃう。ここで止められたらいいんだよね。ここまで行っちゃうともう一個持ってこないといけないんだよね。でももう一個持っていけばいいんじゃないの、これで。もう一個これをもう一個持って。いけるよね。でもこれをしちゃったらあっち行けないっていう、また。で、とりあえずもう一回回るとね。え、制限時間あったらもうやってらんないね、これね。もうギブしかないけど、ここだね。これここでいいんだ。で、こうで、あ、これでこっちもういけ、開けるじゃない。でね、これでいいんじゃない。これで、これで、これでなんかいけるんじゃないか。これでここからここをここで持ってくる。もうこれはいけるよね。でもここはあと2個しか入らない。2個しか入らないけど候補が3つもいる。3つの時点で、いや、待てこれをずらせば3ついけるんだ。こうね、こうずらせば3ついける。ただここが入らない。だからあそこに持ってける。だからなんかいけるな。で、これで、これでここに1個、あそこになんか置いとけばいいんじゃないの。
それは受けようがないよね。ダメか。ダメだね。ダメ。これはいいんだけどな。こう自由に動けるようになってるから。ここ何個あるの ?1、2、3、4つある。4つもここにしかない。ということは、1、2、4ついける。ダメか、こうなっちゃうね。結局これで1個が余りになっちゃうんだよね。横にずらしたらいいんだよ。でもこうなっちゃったらこうだ。これで1個ずらせばいいんだね。これね、でこうじゃない。そしたらまたもう一回行くことになっちゃう。くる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 回ってる感じがするぞ。これはよ、数が減らない。あ、L ができるね。 L L ができる。うわー、ダメだわこれ。 L ができた。L はできるんだよ。わらわら。L はできてもどうしようもないんだね。これが L はできるんだ。L チャージ完了。L チャージ完了。あと1、2、3だよね。L はいいんだけど。これでこうで L はロベの L、 L はラブの L、 ずらしてダメか。これでもそしたらダメだね。ここはもう使えちゃうから、ダメだね。いやー、今週はギブアップですわ、これ。もう2、3、40分だ。いやー、今日はダメですね。もう1時間かけてダメなんだら、ダメだわ。はいはい。また年明けにしますか。右下の3つって今住んでませんか？さすが伝説の面。伝説の面やっぱ難しいわ。ここ横が一番難しかったもんね、確かね。はい、ご視聴ありがとうございました。 PC エンジン倉庫版ワールド、毎週月曜日やってます。倉庫版はまた来年でございます。おやすみなさい。来年リベンジ。リベンジ。オツでした。オツでした。お疲れ様でした。オツでした。お疲れ様でした。助手諦めるわよ。オツ。はい、おやすみなさい。お疲れ様でした。放送ありがとうございました。オツでした。はい、おでした。ありがとうございました。おでした。おつでした。おでした。にゃー。にゃー。
今日も遅くまでおつおつでした。はい、おやすみなさい。数回とか176&